南は択捉島、東は与那国島、どうも、渡る TV です。今回は、道で拾った iPhone X の紹介をしたいと思います。この iPhone X、かなりバキバキですが、まだ全然使えます。しかも、YOUTUBE も余裕で使えます。やったね。やったぜ。ごめんなさい、嘘です。ちょっと調べてきます。調べた結果、N エリアの携帯だと分かりました。ですが、この携帯、なかなか古く、明確な情報は見つかりませんでした。ですが、似たような写真を見つけたので、一応貼っておきます。誰か見つけて、尺がないので終わりにします。それじゃあ、またね。